いやパソコンが新しくなって 2PC 配信です。まあちょっと遠隔とかでやってもらいました。いやパソコンのセットアップってクソ大変なんだな。いや俺多分一人でやったら5時間かかっちゃう。いや6時間かかっちゃう。ノイズ？多分ノイズじゃねえ、脱臭機だ。これどうだ、ノイキャンつけました。あー音でかいよ、小さい。こんなもん。声が小さい。あーあーこれどうだ。もしもし。ノイキャンのせいかな。これどう？ノイキャンちょっと減らした。トリマゲーム起動してみるか。ノイキャンか。うん。ちょっと待って、これは？うるさいかも、だいぶ。これどう？ゲームでけえな。これどう？音うるせぇ。 Good morning, Night City! 昨日の死亡者数クイズの結果は手堅く30人、そのうち10人はヤング構想の続くヘイウッドからだ。警官も一人死んじまったから取り締まりが厳しくなるぞ。 NCPD は身内殺しを絶対に許さないからな。サントドミンゴはまたもや停電。今回もネットランナーどもが送電網に悪さをしたらしい。ウエストブルックでは画面は完璧、いいね。画面は完璧。よかった。ちょっとパソコンがパワーアップしました。少しグラボは3090のままなんですけど、このゲームだとあんま関係ないと思うけど、正直このゲーム重すぎるから。何やってもライゼンになりました。ライゼンの59、595まで X。X。
うわ待って、え待って、バカみたいに軽い、なにこれ、ちょっと待って、バカみたいに軽い、あ音がこれ飛んでるわ設定が、え、え転がし設定でこれ、これ FPS 表示できないかな、どっかでちょっとこれ FPS 表示できないかな、やべんだけど、クソ軽いですね。まあ俺の前のパソコンがちょっともう壊れかけてたのもあるけど、あれ排気口のとこに左に排気口があるんだけど、俺左に真左に棚置いてたんで排熱できてなかったっぽいですね、俺のあの前のパソコン、それちょっとやってしまったっぽいです。結構熱がこもってたっぽい、それを何十時間も一日動かしてたからちょっと寿命縮んでたっぽいわ、残念ながら。レイトレーシングオンでも動くんだけど、これちょ待って、これレイトレーシングオンでも動くんだけど、パソコン強すぎて60は余裕で出てると思うわ、これこれこれだけのグラフィックでも、さっき50ぐらいだったかな、多分めっちゃ下げて、声がでかい、変なの映せない。ああ、映んないんだ、これ。裏。いいね。声がでかい。ゲームの撮ってあげるか、じゃあ。ああ。前下げるわ。ああ、こんなもん。これどうすか、いい感じ、グラフィックやべえんだよ、久しぶりに外配信ですね。こんにちは。こんにちは。今ナイトシティに来てます。声どう？声。声上げた。ゲーム音量じゃもうめっちゃ下げるよ。これどう？これどう？だいぶ良くなったはず。サイバーサイコ倒しておる、やべえ、グラフィック設定上げすぎると眩しいな、あと、いった、ほら式逃げ、あとなんか俺のウェブカメラ傾いてたじゃん、背景が、あれなぜかっていうと俺ずっと気づかなかったんですけど、テーブル大パンしすぎてこのぐらい傾いてました、テーブルマジでめちゃくちゃ傾いてました、気づかなかった、大パンのしすぎてもうベコンベコンになってた、こっちがもうこれ可動式のテーブルなんだけど超へこんでた、
グラフィックやべえな。これグラフィックやばくない？これ凄まじいんだけど。設定超上げて。レイトレイまでつけたら。設定テクスチャーコーのレイトほぼウルトラ混じりのコーのてかもうほぼマックス設定ほぼマックスでレイトレイオンもう全部マックスだね設定。まあでも60切ってるか、ぼちぼち60切ってるな。やばいんだけどグラフィック。とてつもない。看板とかもすごい鮮明だし。これで犯罪歴なし？これで？なんか狙いでもあんのか？怪しいな。これ絶対犯罪者だ。これで犯罪歴なし？犯罪者だったら捕まえて、捕まえてやろうと思ったんだけどな。やばい。ちょっとマジでやばい。これ PC ゲーだわ。 PC ゲーやってて初めてちゃんとしたグラフィックでゲームしてる。やばい。これ人が歩いてる数もオプションの設定から変えられるんですけど、これ確かなんか見えましたけど変えれるんだけど、人の数をね。どっからだったかな。どっから変えるんだ。まあいいわ。群衆密度。群衆密度。あった。ああ、急にかそっちゃった、街が。寂しくない？これ。すごい寂しくない？これって。ナイトシティ、人がいっぱいいるっていう設定なのに。あれ？群衆が消えた。あ、群衆、ほら、群衆めっちゃ多いから、群衆。もうこの世界の人口の数すら管理できるのよ。PC スペックが高かったら。さすがにちょっと重いな、でも。A マシスオンでいいっすか。さすがにちょっと重いな。おい！ほら。止まれ。やめろ！まあ、この命も俺が群衆密度をいじったら一瞬で100人ぐらい死ぬわけだから、意味のある命じゃないこのゲームの NPC の。やっべ、運転しにくい。あんまり引きすぎると捕まるからな警察に。マックスタックしちゃう。マックスタックやばい。グラフィック、俺こんなグラフィックいいゲームやったことないわ。これでテスやりたい。エルダースクローズの続きやりたい。レイトレの効果かなこれ。すごくない？このギラギラ感。これレイトレ？
すごくないのこれ。レイトレすげえ。やべ、テンション上がる、こんだけグラフィックいいと。すごくないこれ。プレステ5、俺正直 PC よりグラフィック綺麗だなと思ってたけど、まだ PC も捨てたもんじゃないな。レイトレ、俺シングルのゲームはなんかレイトレもうつけたくなったかも。これレイトレ、この反射の感じとか、世界中のすごいなこれ。しかしもうちょっと軽くないと、もうちょっと軽くないと戦闘大変かもな。撃たれた。あ、KO。 あ、 KO 死んだ。侵略が始まった。俺裸体だからな、死ぬかな、食らったら。手遅れになる前に帰れ。俺さすがに死にそうだな、なんか裸体だと。裸体だから、やべえ、グラフィック良すぎて影の感じがすごすぎて敵がよく見えん。やべ、レイトレのフラッシュ眩しい。レイトレのフラッシュマジ眩しい。俺グレード何個持ってん。ほら出てこい。報告しよっか。あれ？どれだ？情報集めてない？何これ。メールか、うん、PTSD やったんだなこいつは。うおー、いやマジですげえ。なんかもうこのメール画面すらレイトレーシングギラギラしてるもん。グラフィック良すぎてここすらギラギラしない。これすげえや。スナイパーライフルだ。え、 COD にこんなのあったな。このクエストが一番金貯まるわ。
レールはなる。配信じゃ伝わんねえだろうな、このグラフィック。眩しいもん、なんか。あ、さ、配信のグラフィックとか良くなってんのかな？どうなんだろう。ちょっと設定、ちょっとぐらい上げてるかもしんない。まあ、配信は正直限界あるから無理だな。変わんないな。止まったらちょっと凄さわかるかも。夜がいいな。ちょっと夜行こう、夜。夜だったらちょっとわかりやすいかも。このグラフィックのゲームなかなかすごいぞ。ちょっと、見せたりてよ。は、この世界明るい。8時間経ってたから、もしかして8時間待ってた、この人。え？ちょっと待って。9時だよ。ああ、暗くなった。急に暗くなった。どうこのウルトラ設定と。どうこの感じ？ちょっと待って。これ本当にすごくない？この、え、これレイトレだよね、多分。光の反射する感じ。これすごくない？やべ、ちょっとバカにしてたわ、レイトレを。あ、ごめん。あ、ごめん。あ、返す。かわいそう、若い女の子から。最低だ俺って。ちょっと世直しするか。金が必要なんだよ。改造したい。めちゃくちゃ改造したい。こういうミッションとかってな、ちょっと探索だったらミッションやろ。潜水艦が航行する貨物船を襲い続けています。輸送手段が陸路と空路に制限されたことで、流通コストは30倍以上に膨れ上がり、世界経済が停滞する要因となっています。ナイトシティの一番綺麗な場所です。各国政府は今こそ立ち上がり、海上輸送の復活に乗り出さなければいけません。死になさい、信じて。声を上げましょう。 WNS の輸送をお届けしました。それではまた。どう、過去ぐらい。ナイトシティ、ナイトシティと僕、タイトル。おお、いやー、感動するっしょ。だってちょ、見したるわ。じゃあグラフィック設定さっきまでのに変えて、感動するっしょ、そりゃね。さっきまでのグラフィックこんなもんで、いや、こんなウルトラなんてやってない俺、さっきまで。中でしょ。なんでウルトラなん君。手でしょ。なんで。さっきはこれだ。中だよ、中。俺。いくよ。ほら、わかる。全然違くない。ねえ。ねえ。しょぼくない。さっきまでこれやってたんだよ俺。さすがにこれはすごすぎるわ。レイトレーシングウルトラ。最大設定だね。このフィデリティエフェクスーパーレゾリューションもオンにしてみようかな。最先端の最適化空間アップスケール AMD。
ん？これ何？ライゼンだったら使えるってこと？ちょうど俺使えるんじゃねえの？あ、どっちかしか使えないのか。あ、ラデオンか。ラデオンじゃないわ、俺じゃ無理だ。DLSS でしか使えないわ。ちょ、なんか重いっていうか、モーションブラついてる。モーションブラつけなくていいんだ。やばい、ちょ、グラフィックの差が違いすぎる。すさまじい。PC ゲーすげえ。捨てたもんじゃないな、PC ゲーマジで。グラフィックのクオリティが。なんだお前ら。ちょっとこの重い状態で戦うのに慣れよう。ちょっと重いね、やっぱ。リロードする。おい、すいません、すいません。ビビってきたんじゃない？ちょ、ほんとにすいません。なんか死なないんだけど、これ死なないんだけど、あ、やばい、ハンドがやべ、ちょ、ハンドやべ、しゃがんでたんだ、分かった。ナイトシティ怖え、弱すぎだろ俺。ちょっと俺弱すぎだろ。ほら、生きて帰ってきたな。ちょ、俺弱すぎだろ。よし、いや、ここ治安悪すぎだろ。治安悪すぎだろこの地域。エサル強っ。逮捕状発行。なんで？どこにいた？逃がさないよ。え、なんで？俺よ、俺道を塞していたギャングを殺しただけなんだが。なんで俺警察に追われてんの？あ、やばい、警察だ。この世界のルールが分からん。ギャグ殺したらな、悪いやつを殺して罪に問われるんですか。リー、聞いて。メイルストロームのとこにリバードクがいるんだけど、彼女は連中に無理やり働かされてるの。サイコどもから救出してきてくれない？彼女の弟からの依頼よ。重い、ちょっと重い。あの、ちょ待って、なんで俺が人間だから。ちょ、弱すぎん俺。弱すぎないかこの VB。 弱は、こっから俺にまだ世直しは無理だ。俺には力がない。俺にまだこの世界を変える力はない。弱すぎないか、いくらなんでも。こんな格好してるから弱いんじゃない。俺にまだこの世界を変える力はないらしい。じゃねえだ。車をくれ。すま、やめてくれ。すま、許せ。警察だ。警察だ。今急いでいる。あなたの車を渡してください。どっかで改造した。
みんな逃げろ逃げろみんな。ちょっと待って、これパンクしてるかも。本当におかしい。逃げろ、俺は罪を重ねたくない。ちょ、こいつ飛び飛び出してきただろ今あいつが。なんでこれで罪取らなきゃいけないんだよ。トレッシアンが無謀だぞ。ナイトシティでは横断歩道、信号のない横断歩道渡っちゃいけないんだぞ。だいたいこういうのはグランドセフトオートからの教えでは、ミッション開始すれば指名手配はなくなる。あ、罪がなくなった、無罪になった。座れ。おっす。思ったより元気そうだ。あの時はとても助かるとは思わなかったが。ちょっと待って、モカちゃん動かしたんだ。それで何のようだ。まずはじめにエブリン・パーカー、彼女の居場所を教えてくれ。エブリン、なんでだよ。彼女とヨリノブは親密な関係だった。きっと奴にたどり着く方法を知っているはずだ。俺も彼女に用があったところだ。チップの摘出を手伝ってもらう約束でね。そいつは無理だろうな。彼女は竹村もさっきよりイケメンに見えるな、グラフィックいいから。今自分で質問に答えたろう。エブリンは遠くへ行ってしまったと。なぜ彼女がチップの摘出に協力できると。彼女には企業の後ろ盾でもあるのか。そうだろうな。エブリンはレリックについてかなり詳しかったし、機密情報をいろいろ知っていた。正体はわからないが、俺は彼女にコーポ特有の狡猾さを感じたんだ。わかるだろう。俺にもその狡猾さとやらがあるのか。あんたは飼い主に小屋から追い出された野良犬だ。忘れたのか。ほう、終わりか。急いでるからもう行くぞ。待て、ヨリノブは父親殺しの罪を償わなければならない。正義のためか、このナイトシティで。復讐のためだ。この町にもふさわしい動機だろう。ヨリノブの失脚を望む人間は社内にもいる。どんだけ機械化してんだ。あと必要なのは証拠だけだ。胴体全部機械じゃない。ただの傭兵の言葉が証拠になるのか。今はそれしかない。他に頼れる知り合いもいない上、自分は逃亡者として追われる身だ。じゃあなんだ、原坂タワーに乗り込んで頼信が三郎を、実の父親を殺しましたって宣言しろってことか。安全な場で分別ある人々を前に語る機会を作る。それが真実だと証明するにはある手段を用いる必要があるが。嘘発見機ならお断りだ。ではこれでどうだ。お前は死に向かっている。そして助かる方法を知らない。元凶は例の生体チップ。絶対これヤクザだよ。ヤクザ出てくんだよ。荒坂が開発し、荒坂のみが知る技術。スモールすら出てくんだよ。荒坂はお前を消すのも救うのも意のままというわけだ。死にたくなければ叱るべき人間を味方にしなければならない。例えばアンダース・ヘルマンとか。一体どこでその名を。竹村ヤクザでしょ。チップ強奪の際に調べたからだ。絶対入れ墨やばい。ヘルマンはレリックを設計した人物。奴はただの駒に過ぎない。俺が言ってるのはもっと上の人間だ。そもそもアンダース・ヘルマンは荒坂を裏切り逃亡したからだ。
花子様、お会いできて光栄です。こちらこそ。では花子様、まずお伺いして。そう、結構主要人物が日本人の、日本人だよ俺。ったく、また荒坂か。おい、勝手に帰るな。うるせえ。コーポのメス豚なんか、あんた以外誰も興味ねえんだよ。なんだ、ドキ様。まあ、こういう世界観。竹村、付き物ならも忍者、寿司。連れの方はまともらしい。歌舞伎だもんな。刀。ヤクザ。申し出はありがたいが、少し考えさせてくれ。また連絡する。これは俺の提案はお前にとっても決して悪い話ではないはずだ。一つだけ頼みがある。絶対にこのナイトシティを離れないでくれ。どうして俺が街を出る。助けてくれる相手を探すならここにいるしかない。荒坂の専門家を頼るのが一番だ。それ以上の救い手が見つかると思うか。さっきも言った通り当てはある。どうにかしてエブリンの居場所をつかめるかもしれない。あの女がこの事態を招いたのだろ。役に立つとは思えんが。盗人にも仁義ありって聞いたことないか。常々皮肉な言い回しだと思っていた。この世に仁義は存在しても盗人にそんなものはない。頼信荒坂にも同じことを言えるのか。パーカーがお前を助けることはない。悪いことは言わん。別のつてを探した方がいい。アンダース・ヘルマン、レリックの発明者ならチップを取り出せるはずだ。もう一度荒坂と喧嘩してても必ず尻尾を掴んでやる。ヘルマンは荒坂から逃亡した。ある日忽然と姿を消してしまったんだ。俺自身何日もかけて町を捜索したが、徒労に終わった。なぜヘルマンを探してたんだ。ヘルマンは頼信の企みについて三郎様に警告していた。重要な証人になるかもしれない。ネズミは尻尾を掴まれるとよく喋る。数日間にわたって情報を集めた結果、とある場所が繰り返し出てきた。アフターライフというクラブだ。直接行ってみたが門前払いを食らった。ローグという名の女フィクサーにな。企業の人間と思われたか。サブロー様の殺害犯だと思われたようだ。ローグはこの町の情勢に精通してる。ヘルマンについて尋ねてみる価値はあるかもしれない。検討を祈る。気難しくて金に汚い無礼な女だ。伝説のフィクサーか。フィクサーってのが町の。これ以上の長居は危険だ。パーカーでもヘルマンでも好きに探せばいい。俺は何人か友人を頼ることにする。町のチンピラをたどる。荒坂内部の仲間と話がついたな。こちらからまた連絡する。そのフィクサーの長の伝説なすげえやつだな。万一ヘルマンを見つけた時は俺にも知らせてくれ。まだ彼に聞きたいことがいくつかある。まあフィクサーがブリブリブスじゃん。ザッパー餃子か。たくナイトシティの食文化には進歩がねえな。荒坂は絶対的権力を持って君臨。世界は破滅への道をまっしぐら。結局何も変わっちゃいねえ。だがローグが生きていたとはな。何なんだお前は。俺を殺そうとしたくせに今度は友達気取りか。まるで何もなかったみたいに。すげえ見られてる。俺と話すのに声を張り上げる必要はないだろう。ジャンキーだと思われてる。何がしたいんだ。しばらく考えて気が変わった。今はお前を殺そうと思っちゃいない。じゃあさっさと消えろ。あのな、こっちも大変だったんだぞ。お前はゴミ捨て場で目覚め、俺はお前の頭の中で目覚めた。お前の思考や記憶と格闘しながらな。それにこの間の後冷静になって考えたんだが、俺たちは互いに助け合えるはずだ。まずはローグに会いに行こう。あいつとは昔馴染みみてえなもんだ。確
過去の亡霊が何言ってんの。当時のお友達はみんな死んでるか、ボケてお前のことなんか忘れてるに決まってる。俺は伝説になった、忘れることなんかできねえよ。そもそもお前がローグの知り合いだからなんだ。会いに行って俺の脳腫瘍が挨拶したがってますとでも言うのか。心配すんな、ローグはもっと馬鹿げた話を散々聞いてきてる。お前がまだ父ちゃんの玉の中にいた時からな。知ってるよ、お前の記憶を見た。気持ち悪い。とにかくローグのことは俺に任せておけ。お前はアフターライフへ向かいな、相棒。誰が相棒だ。要するにもう一人の僕ってこと。体を変えてとか言ってきそうだ。絶対絶命の状況で。おい、V。これは。これ見ろよ。お前にも見えてるだろう。完全に行かれちまったか。何かの神秘体験だ。あの女の名前なんだっけ。ほら、ミスティか。それよりビクターに見てもらった方が良さそうだな。両方に聞いてみるか。13,000の車。家帰る。危険度極み。サイドジョブか。しゃあね。待て、おかしいぞ、お前血もついてる。聞いてくれ。やったな、お前。探してる。彼女の話はしたくない。森圭太郎。居場所知らないか。話聞いてる。この世界の日本人やべえよ。言ってるでしょ。会ってくれないか。直接話がしたい。リジーズバーだな。この世界の日本人やべえわ。嫌な感じで。すげえ、人がめちゃくちゃいる。すごいな。そりゃ重いわな、このゲーム。寂しくないね、なんか。人がこんだけいっぱいいたら。眩しい。
犯罪者。調子に乗りやがって。おまわりさん。え？え、嘘。俺弱すぎ？まさか。え、俺弱すぎ？まさか。先手必勝。悪い子はお仕置きで。先手必勝。どうした、お前ら。このギャングどもが。このギャングどもが。世直し。なんで世直したのに。なんで俺世直したのに。警察に怒らなきゃいかんの。やばい、警察来た。あ、まずい。ちょっと待って、罪を重ねたくない、これ以上。逃げよう、逃げよう、もうこれ。これ以上罪を重ねてはいけない。とりあえずバーに逃げ込もう。これ以上罪を重ねてはいけない。おい、あれ前にも来てたよね。はい、いました。ちょ、早く。顔を覚えるのは得意なの。おい、どうなってもいいのか、こいつが。もう閉店だよ。おい、こいつがどうなってもいいのか、この女が。観念しよう。おい、この女がどうなってもいいのか、お前。なんか俺も武器構えらんねえんだ。応援は呼んだの？いつんだ俺。ちょ、店開けて。脇から攻めろ、消されども。動く。え、店開けてくんない？だ、ここから行く。ねえ、いつで終わらせてやる。ちょ、店開けてくんない？最高。これどうすれば俺警察で許してもらえるの。ここら辺にいたら許してもらえるかな。さっき時間だったら許してもらえたけど。すげえ探してるわ。お巡りさん許して、反省してます。遠くに行かないとダメっぽいな。だって正当防衛じゃんよ。よこせ、ほら。正当防衛じゃんよ。この辺、あ、いいね。無罪になりそう。無罪になりそう。もうちょい、もうちょい。無罪来い。あ、もうちょい。罪消えろ。悔い改めてます。罪を早く消えろ。もうちょいなんだけどな。遠くに行った方がいいのか、もうちょっと。
あ、無罪になった。よし、戻るか。夜しか店開いてないっぽいな、っていうか今はタイムスキップ車に乗ってるからかな。ジュディと話がしたい。部屋にいるか。ええ、下の階よ。ジュディには知らせとくから。あら、かわい子ちゃん。に大勢連れてきてどうしろって言うの。余計な気遣いの前にまずはお客の相手をしたらどう。スージー、どこに行く気。話は済んだでしょ。完全に巻き込むことになるな。しかしジュディよ、いいのか。ちょっとしつこいよあなた。ジュディ、エブリンを見てないか。彼女に大事な話があるんだ。例の計画が失敗したからその責任を押し付ける気。やべ、知能が低いからダメだ。選択肢が選べない。いいから質問に答えてくれ。エブリンを探してる。聞きたいのはそれだけだ。なら早く探しなよ。頑張ってね。え？なあ、居場所を知らないならそう言えよ。こっちはあんたと悠長に話してる暇はないんだ。はあ、もういい。出てって。どうしても知りたいならクラウドに行ってみれば。場所はどこなんだ。そこのタバコケースに住所が書いてあるから。メガタワー、合成だな。クラウドってのは？ドールハウスだ。タバコ吸える。エブリンは常連なのか。それか働いてるか。こんな登場の仕方とはな。キアヌ・ブリーブス。何よ、何私のことジロジロ見てんの。ゴッチ。ねえ、本当の目当てはエブリンじゃなくてジュディと言い合ってたようだが、確かに。あれ、何かあったのか。いいよね、別に関係ないでしょ。まさかあんたまで助けを求める子には手を差し伸べろって言うんじゃないでしょうね。ちょっと気になっただけだ。中途半端な好奇心で人のことに首を突っ込んだってろくなことにならないよ。エブリン・パーカーに何があったんだ。マナ、これ店長か。なんで私に聞くのよ。ジュディと話したでしょ。ああ、だがもっと詳しく知ってるかと思ってな。
エブリンはずいぶん前にモクソ抜けたの。つまり私にはもう関係がないってこと。やな。車がね。私はミスターハンズ。アシフィカで仕事が欲しければ連絡しろ。ビーダー。なんだ。はじめましても同じか。知り合いて大変光栄だ。用があれば連絡しろ。サブクエストみたいなのは多分もらえるんだろうけど、まあこういうのは大体まずメインクエスト進めた方がいいわな。エリアを広げないと。行けるエリアそんなにないし。車欲しい。いい車じゃん。ほっといてくれ。めちゃくちゃいい車じゃん。風だな。そういうエリアなのか。なんで？え？まあ人は撃たれたら死ぬからね。え、なんで？ちょっと待って。ちょっと人間だから弱い。ちょ早く人間やめたい。どうすれば人間やめれる俺は。ちょっと改造屋は改造。改造屋さんは改造屋さん。ここら辺にいる。あった、サービスポイント。これか。リパードク。ここが一番近いな。ここ行こう。ちょ、改造しないと。眩しい。私はミスターハンズ。アシフィカで仕事が欲しければ連絡しろ。ビーダー。やっぱ人間は撃たれたら死ぬんだよな。初めましても同じか。早く人間やめないと。この世界は人体改造が当たり前なんで、それでどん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 強くしていくんですよ。してってるんですよ、この世界の人たちは。でもやりすぎるとなんだっけ、最高なんたらちょっと侵食されて頭おかしくなっちゃう、自我を失っちゃうんだけど、まあそれはまた別の話。なんすかまた勘弁してほしいな。悪いやつしかいないじゃん。あら、夜直しするか。夜直しするか。おら、うんだ、夜直し、夜直し。ちょ待って、あ、弱い俺。なんで、おかしい。夜直し、夜直し。これだから殺
ちょ、ま、マジで弱い。ちょ、ま、マジで弱い。反動やべえ、ちょっと待って、反動やべえ。ちょっと待って、マジで弱い。撃たれたら死ぬ。人間は。人間は撃たれ、あ、やばい、一般人が。人は撃たれたら死ぬのか。マジで弱い。やっと戦いがいのあるやつが来たか。ちょ、本当に。ちょっととんでもない違法パーツみたいなのを下ろしてくれる改造屋さんいないかな。医者。違法パーツ回してくれ、違法パーツ。もう人間性失ってもいい。強くしてくれ。アダムスマッシャーみたいに調子いいわ。ここ地下だな。反対側だ。アダムスマッシャー、あ、廃品回収。これで廃品回収してもらえるからちょっと売っちゃおう。ちょっとアダムスマッシャーみたいに化け物にしてほしいな。売っちゃおう。着てない服売っちゃおう。もうこれ高え。発光性パンクジャケット、まあいいやな、レアだし。強いな。よし、だいぶ金が手に入った。これでがっつり解放しよう。もうお、いいね。和のエリアだね。和か、いや言うほど和じゃないか。ちょっと車で営業区止めないと失速者させられるわ。絶対日本人でしょ、ジャック・ロペス。日本人っぽかったよな、このハチマキ。準備はいいのね。 B、 今いいか、話が。どんな話だ。例の件だが、解決策が見つかったかもしれない。幸運にも荒坂時代の古い友人と接触できたんだ。そいつは今ナイトシティにいる。大物と言われる連中にツテを持つ男さ。それが一体何の役に立つんだ。話し合いの場を設ける。その友人と俺たち二人のな。お前はコンペキプラザで起こった出来事の真相をもう一度初めから話してくれ。信じてくれる可能性は低いが、何はともあれ足がかりにはなるだろう。分かった。いつどこで落ち合う。日没後ジャパンタウンで。今具体的な場所の情報を。ジャパンタウン、では現地で会おう。絶対ここでしょ、ジャパンタウン。絶対ここでしょ、ジャパンタウン。全然違った。ジャパンはこっちらしい。まるで全身が筋肉みたいだな。生身の体にそこまで投資するリパーは珍しい。脳の機能は天然の筋肉組織と結びついている時の方が高いパフォーマンスを発揮する。腕一本でも乾燥すれば集中力は大幅に損なわれる。サイバーウェアは役に立つどころか人に害をなしているんだ。リパーの宣伝としては赤点だな。思想は強いな。だがそれでも君のようなクローマーは店に来てくれる。ウェアを交換したい。わかった、任せておけ。おお。なんか
もっとすごいのないのかな。微妙だな。ちょっとなんかこんなもんしかないの。クレドって何？クレドって何？アーマープラス300。アーマーすごくない？レジェンダリーじゃんっていうか。光学迷彩、光学機動隊じゃん。たっけー、買っちゃった。炎上無効化、配信者につけたいですね。骨格、あー微妙だな。あーこれつけとっか。なんか微妙だな。もっとすごいのないの？お？すごそう。何も買えないんだけど。マンティスブレード。欲しい。腕からブレード出したいんだけど。ダブルジャンプ。欲しい。なんだよ、クレドってなんだよ、マジ。クレド欲しい、クレド。これ何？サンデピスタンを発動すると。お、サンデピスタン出てきたね。サンデピスタン欲しいんだけど。どうやって手に入れんの、サンデビスタン。俺も欲しいんだけど、サンデビスタン。なあ。あ、あ、何？買っちゃった。いらないのに買っちゃった。まあ、いや、1000円ぐらい。サンデビスタン、いつかね、手に入った時のために。ちょ、サンデビスタン欲しいんだけど。クレド、クレドが足りないです。クレド警察助けたらいいの。クレド、クレドどこに書いてある、そんなもの。微妙だな。なんだ、謎のステータスが1個ある。意思反応、反応あげよう。ブレード、なんか微妙なのばっかりだな。何取ればいいか全く分かんねえよ。だから弱いのか。取りてえもんがねえから俺。なんかピンとくる能力全くないんだよな、見てて。これ強そうだなって思うステータスがここまで見事にないのもちょっと驚きだな。俺がまだレベル低いからかな。あ、強そうってのが正直ないんだよな。
ブレードでカウンターに成功すると HP とさ、これは強そうだけど分からん。微妙だな。マッチョにもしようかな。肉体12、無敵。強いもんある、これ。金星座取って損ない。金星がいいな、俺。金星、金星取りまくっていい。スタンさせる、これにしよう。忍耐、強攻撃ダメージアップ、微妙だな。これ強そう、これ強そう。微妙だな微妙だなとしか言ってね。あ、ブレードと、しまった、ストリートブローラーちょっと違うんだな。あ、やばい、これミスった。振り直したい。4600円。これブレードがいいな。そういうことか。同じ近距離じゃない。近接武器だと思ってた。なるほど、なるほど。分かった。これは強いんだな。近接攻撃ダメージがそのまま増えるから。これ強そう。まあ、リセットできるし、リセットしてもいいかもな。また。被告者15人の 34% には退職金罰金まで約束されているとか。次です。NCPD の権限が大幅に拡大されることになりました。警察が評価起訴状の上に関わらず、容疑者を最長1人になって合流できるようになります。なんだっけ、名声値みたいなのあげたい。クレド欲しい、クレド。クレド。警察助ければいいのか？世直しすれば俺はクレドを手に入るのか？世直ししたい、世直し。とりあえずジャパンタウンに行ってみるか。腕に刀つけるやつやってみたいな。マンティスブレード欲しいな。マンティスブレード、かっこよさそう。忍者やりたい、忍者。これがジャパンタウン？おい、なめんな、ジャパン。ちょっとクレドの、クレド手に入るとこあったら教えてくれ。もうじき落ち着くだろ。ああ、日本語喋ってる。いや、必要なものはすべて揃ってる。ああ、日本語うめえ。怪しい動きを検知した。ヤクザだ。え、誰？ヤクザよ。同じことを言わせるな。日本語喋ってる。ああ、ちょっとなんで？意味はないよ。やったのか。え、なんで？いけるぞ。
やっぱ銃って痛えわ。やっぱ銃って痛えわ。ジャパンタウンやばい、ヤクザがやばい、ヤクザがやばい、ジャパンタウン、ちょっと、ヤクザが、ジャパンタウン治安悪いな。まるで全身が筋肉みたいな。待ってな、ステータス振り直そう。手振りミスってた俺は。今まで何も気づいてなかった、知らなかったんだ。拳を振っていた、拳、拳なんてやっぱダメなんだよな。はい、ダメなんだよな、拳なんて。ブレード行こう、ブレード。刀で。敵はいらない、ポイント足りなくなっちゃう、やばい、ポイント足りなくなっちゃう。ブレード攻撃速度アップ、スタミナ消費減少、これいいね、いいね。侍でいくわ、侍。担当ドスですよ、ドス。生身の体にそこまで投資するリバーは珍しい。脳の機能は天然の筋だが、でステルス迷彩だ、忘れてた。フォーク迷彩忘れてた。おお、大気村に会いに行きますか。高額機動、犯罪発生、許せないな。なんかここら辺治安いい土地なのかな。人一人引いただけで警察来るわ。これかジャパンタン。おー、すげえ。B、久しぶりやな。若子岡田、ウエストブルックの宿女。時間ができたら会いに来いや。サンドラ・ドーセットの件で肩をつけな。あんたはようやったで。ええ相棒もおったことやしな。ほなら。もっと早く走るようになりて、もっと早く、もっと強く、もっと早く。いいな、なんかこんな街並みも。
住んでみたい。やっぱ住みたくはないが。オッケー、刀があればな。いきり。もっと強くならなきゃ。改造しないとな、体を。バグった。B、よく来てくれた。随分と人目につかなそうな場所を選んだな。秘密の会合にはうってつけの場所だ。例のお友達は？織田なら。もうじき到着するはずだ。織田、そろそろ何者なのか話してくれないか。花子様の警護官だ。花子って、三郎は荒坂の娘で空母でやってきた、あの。そうだ、織田の信用を得られれば彼女に会える。その忠実なしもべが俺たちを売る可能性だってある。そんなことはしない、誇り高い男だ。荒坂のお偉いさんだ、そりゃ誇り高いに決まってる。織田はお前のつまらない道徳観に収まるような男ではない。竹村の声かっこいいな。車で来たか。正面から堂々と会ってくれるなら期待できる。あれ、英語音声でも日本語喋ってんだっけ？こいつら翻訳使って喋ってんだっけ？かっこいいな、それ。竹村さん。織田。これが例のコソ泥ですか？俺の証人、B だ。自分のことは自分で話す。なら話してもらおう。いろいろ知ってるそうだな。現場で全てを目撃した。頼信が父親を締め殺した。もういい、それ以上言うな。信じてもらえるわけないよな。己の死を招くことになるぞ。だが真実だ。花子様には知る権利がある。この町であの方をお守りする。私の関心はそれだけです。危険が迫ってるのか？いいえ、ですが三郎様を称える式典の間は警戒が必要です。その三郎様殺害の目撃者が目の前にいるというのに、お前はくだらぬ式典の心配とはな。血迷ったか、織田。ええ、私は誓いを立てましたので、それを果たし損ねた。見て見ぬふりをする気か。ええ、私は誓いを立てましたので、それを果たし損ねたあなたとは違う。壊れちゃった。その言葉、後悔するぞ。すでにここへ足を運んだことを後悔していますよ。あなたは今や賞金首だ。この場で跳ねて頼信様に差し出さないだけ。いつまでくだらない話を続けるつもりだ。この場で跳ねて頼信様に差し出さないだけ。なんだこのシステム。ありがたいと。口出しシステム。いる？もし私の立場に無視されるじゃん。どうされますか？迷わず跳ね、その首を即座に頼信に差し出すだろう。では命拾いをされましたね。織田。竹村。なんだ。あいつは荒坂を乗っ取るために自分の父親を殺したんだぞ。少しは関心を持ったらどうだ。断る。だがこのまま見逃してはやろう。町から出て行け。再び相まみえた時は容赦しない。
二人ともだ。お前も気をつけろ、我が友よ。ここは遠い異国の地だ。これでいい。荒坂野郎とつるむなんて一人で十分だからな。まあやるだけやったな。ああそうだな。そして有益な情報も手に入った。いいな、俺もその技術欲しいな。炎出るよこれ。炎、危険のエース。それはどういうことだ。織田の野郎話、式典の後は東京に帰るはず。狼わからないか。式典だ、会うとしたらそこしかない。どうにかして花子様の元にたどり着ければ。まずは綿密な下準備が必要だ。ジャパンタウンの詳細な地図を入手しなければ。ちょっと待て。次はお前のツテの番だ。頼りになるフィクサーを知らないか。若子岡田、ジグジグストリートのパチンコ屋のオーナー。パチンコあんのこの世界。では早速会いに行くとしよう。弾打つってそっち。平和だな、パチンコ。ああそうしよう。この世界で弾打ちに行くって銃弾しかないと思ってたわ。平和の玉遊び。ジグザグストリート、おかしな名前だ。五郎竹村もな。お前は本当に失礼なやつだな。元気にしてるのか。ちょっと待って、これさ、ちょっとこれ、これ英語音声だとどんな感じなんだ、気になるわ。どんな感じに喋ってんだ日本人キャラクターは。この世界は翻訳があるから。別に日本語喋っててもおかしくないと思うんだけど。Welcome back. My guest tonight is Lieutenant Sarah Kokoski, spokeswoman for the NCPD. Hi there. Welcome to the show. Yes. Hello, Ziggy. Why the sudden concern? まあ本当だ。日本語なまってるわ。英語は。I'm just asking. 日本人っぽい。Is everything with you have to have an ulterior motive? I apologize. That came off wrong. I am simply not used to such questions. People like me, either we are doing well or we are in a grave. 日本人っぽい英語だ。字幕小さい。あ、字幕できる、でかくできるけどね。こっちの方がいいな、でもやっぱ。あの、これ以上でかくできないわ。Any idea what's going on at Arasaka? Only what I can surmise from what I see on TV. Yorinobu and his puppets grin at the cameras and insist that everything is under control. But the wider the smile, the bigger the lies. 日本語喋ってくれ。すげえ日本語うまそう。ラーメンだ。すごいな、なんちゃって日本感がやべえ。盆栽生えてる。盆栽みたいな木が生えてる。とてつもない、なんとてつもないなんちゃって日本や。これラーメン屋だ。またラーメン。24時間営業ありますよ。
ラーメン屋24時間営業か。いいな。近所になったら毎日行っちゃう。24時間営業こんな風に書いてないだろ。24時間営業なんてそんなところに書かないだろ。何してんの。いや、I was born in this exact spot. I mean, Night City. Maybe you and I go get something to eat after.I'm from Des Moines, but this isn't a date. You pay to fuck. I will pay more. まずいまずいまずい。24時間営業ってコンビニだと思ったら違った。コンビニじゃなかった。騙された。おい、ジャパンタウン紳士クラブ。ちょ、ジャパンタウン治安悪いな。ジャパンタウンやばいわ。ちょっと。You chosen something. How can I be of service? ジャパン怖え。Got something that'll keep you hard for hours. Now, I may not be good with names, but I do have quite a talent for faces. Where have I seen you before? On the TV. 特別チャンス。限界突破。Watch where you're walking. 当たってんじゃん、パチンコ。みんな。Rogue, my sweet.This has got to be a misunderstanding. I've no idea who jumped your team, but the claws? No, never. My boys know their place. I'm sorry, got to go. I have guests. 日本人同士だとやっぱ日本語喋んのかな。Well, well. Who do I spy but V? In my humble parlor, no less. Lukako, long time no see.So what brings you here? And your charming friend is? なんで関西弁なん、字幕。Happen to be working together. That's all. 竹村五郎です。岡田さん、お会いできて光栄です。日本語喋ってる。Ah, a true gentleman. ちょっと片言なんだけど。That he's being hunted by all Arasaka's team soldiers. ちょっと片言だ、竹村五郎です。Bring him to my door. Why did she go away? One reason why I shouldn't notify the proper authorities right away. でもうまい。日本語うまい。でも大体こういうゲームの日本語ってすごいひどいからな。すごいうまい。I'm waiting. You wanted to say something? あ、すいません。Eddie's is why. Always about Eddie's, Wakako. You want to make them? We got biz. Doesn't get any simpler.So tell me, and mark well, I still have my phone at hand. Need intel on the parade that's scheduled to come through Japantown. So it's Arasaka again. What I fail to understand is, why come to me? Did Mr. Deshawn not come to the phone?Arasaka, Tiger Claws, kind of like the family dog screwing the cat, huh? Can't possibly be fond of the people who killed your grandkid. That was very long ago. Time's the best healer? Wound like that, though. A wound like that, no.
Everything's on the shards. How much does this cost? My pockets are empty. Clearly. My gift to you. It's free. Okada-san, what is free often proves most costly. Okada-san. Gonna take them or not? 急に、なんか日本語だな。What is it? For free? You sure? ただほど高いものはないと言うからな。Got my reasons, but patience, I got none. 日本語かっこいいな、なんか。ありがとうございます。Japan Town. Whole district is to be sealed off for the parade. Dashi platforms, the main attraction. They'll fly this way, high above street level.Along the parade route, balconies, footbridges, and vantage points affording good views. Hanako Arasaka, the guest of honor, will deliver her speech from the largest float. She'll do this exactly here. Got no idea about security, but given recent events, expect it to be tight. Our last parade? Arasaka undercovers infiltrated the crowd.Not to mention a smattering of sharpshooters, drones. And if that's not enough fun for one day, a net runner, one at least. They use the city CCTV to observe everything. Main access point, here. It's an old automated control center. If you ask me, most useful by far. At the end, the floats will float out of Japantown.And we'll be left with trash up to our elbows that no one will collect. That's it. It's all I have. It must be enough. Then go. Be on your way. No. Thanks, Wakako. We appreciate this. Okada-san. We have some outstanding biz to settle. Remember Sandra Dorset?I don't forget such things, V. Ah. Here is your thing. Oh, no. It comes with a fairly ample bonus. Go see a word. They'll be in my room. We are not done. ここの改造屋さん行ってみるか。遠いな。A delightful.Mature woman. This information, it could be just what we need. But I will try to investigate further. I will stay here some time and call some associates. The moment I learn something new, I will let you know. Stay safe, Goro. You as well. Until next time. なるほどね、日本語にしよう。全然どっちもかっこいいな、でも。全然かっこいいな。日本人のキャラクターばっかりだから日本語でも別にそんな違和感ないんだよな。こういうゲーム俺大体字幕でやるんだけど、英語音声のあんまり別に違和感ないんだよな。こんだけ日本のあれとか日本のキャラクターが出てきたら、ありがてえ話だ。いやいや皆さん、ご機嫌いかがかな。今夜のゲストは NCPD の広報担当サラ・クロフォード。そうだね、翻訳がね、洋芸って結構翻訳のレベル低かったり吹き替えのあれが低かったりするんだけど、クオリティというか、まあ、クオリティ低いとは言わないけど普通にクオリティ高い。これおい、どうやって行くんだ俺。どうやって行くんだ。クレド欲しいな、クレド。
クロームをアップグレードしたい。じゃあ始めるから腰掛けて楽にしてちょうだい。地域によってアップグレードのメタが違うんかね。おお。クレドなんてねえよ。やっぱ地域によって全然違うわ、取り揃えてるものが。いいじゃん。人工肺。ちょっとクレダ集めるわ。欲しい。モノワイヤー。マンティスブレード欲しい。ゴリラアームでもいいな。あ、ゴリラアームでもいいな。かっこいいじゃん、ゴリラアーム。ゴリラアームにしようかな。またスキル振り直さなきゃいけないけど。あ、ルージが使ったやつか、ワイヤー。ゴリラアームね、ゴリ押し、いいな。ゴリラアーム欲しい。ちょっと待って、ゴリラアームめっちゃ欲しい。ちょ、クレドどうやって集めるの、クレド。世直ししたらいいの、マップ歩き回って。どれ警察官。助けるの。ジョブ。違うな。NCPD。NCPD。アブクエ。どれだ ?NCPD。あ、これか。これ警察の手伝いすればいいんだ。なんだ、町の悪党から警察のお手伝いをする善人になってしまうのか。俺はまあいいだろう。あ、すいません、ちょっと本当にすいません、あの弱いんです、自分マジで弱いかな。これ説明したい。すぐに終わらせてやるよ。なんで、待ち、そこ、ちょ待って、かかってこいよ。やいわざつぴよ。息の根を止めろ。ちょ、これジャストガードがないの。え、ジャストガードとかなんかなかったっけ。え、なんで。あるよ。ナイフはできないのか。ちょっと俺ゴリラアームでいくわ。わかった。ちょっとセラ振り直す。ゴリラアームでいく俺。間違ってた俺。リセット。ちょ、これ反応に振ったのミスったわ。ちょ、これミスったわ、反応に振ったの。ちょ、ゴリラアームでいく。これ振ったのミスったな。まあいいか、ハンドガンと、ハンドガンとゴリラアームでいこう。これ、これ取りまくろう。格納室を取って近接攻撃のブロックで消費するためのブロックってなんだ、ちょっとやめよう。敵をスタンさせる、スタミナ消費減少。拳でいくわ、拳で、拳で抵抗する。これより拳で抵抗します。これ絶対強いでしょ、これ絶対強いでしょ。アスレチックで取って、なんだこれ、よくあんねん。
グルーバーリン。あ、もう取れねえわ。これで、もうね、いらない。いらない。拳でいいんだよ、拳で。拳どうやるんだ？おい。拳どうやるんだ？ストリートの喧嘩や。ねえ、拳。ちょ、これ、こっちねえわ。ストリートの喧嘩や。ほら。ほら。息の根を止めろ。ほら、ほら。たまりやがれ。銃なんていらねえんだよ。でも、もしバットの方が強い。ジョブ完了。クレド。え？ああ、そういうことか。一個やったらとかじゃなくて、何回もやらないと分かんないの？クレド。めっちゃ大変じゃん。こういうちょっとしたサイドジョブでも分かんのかな？クレド。ジャパンタウンの平和を俺が守るか。こいつのギターお前はどう思う？ひどいな。持ち方さえ変だし、プロじゃない。これはこれは手厳しいな。よく聞けよ。そこまでひどかないだろ。この男は心に傷を負ってる。音を聞きゃ分かるんだ。もっと動きをつけた方がいいな。指使いはめちゃくちゃだし、テンポもひどいもんだが、光るもんはある。人を褒めるのが本当得意だな。お前もこうやって路上ライブから上り詰めていったのか。笑わせるな。別にトップを目指してたわけじゃない。世界の目を覚まさせるので忙しかったからな。トップに立つのもあるかないだろう。注目を集めることができりゃ世界を動かすのも楽になるんじゃないか。まやかしだ。レコード会社のために書き上げた歌詞が共感を得られると思うか。理想ってのは一度捨てたら大枚はたいても買い戻せねえんだよ。はいはい。少なくともいくつかライブをやったんだろう。その記憶なら見た。ああ、場所にはこだわらなかった。公園、工場、アングラのクラブだが、客は最初からいた。俺たちのことを知らずに録音してたやつもいたもんだ。侍設立当初のライブ音源がどこかに眠ってるかもしれないってことか。侍っていうんだ。金になりそうだな。お前がそんなにがめついやつだったとはな。残念で涙が出そうだよ。冗談はともかく、そんなテープ今でもまだ残ってると思うか。うん、この辺にレインボーカデンザがある。解散前によくやってたクラブだ。音楽が分かる連中が集まるいい場所さ。あそこでなら何か分かるかもな。ゴリラも欲しいよ。来るようなやつだよ。ジョニー、お前が好きだった場所レストランになっちまった。ラーメン屋になってる。ここも大量消費主義の犠牲になっちまったのかよ。50年ぶりなら無理もない。
これだから死んだ英雄を蘇らせるのには反対なんだ。命がけで守ったもんがゴミ扱いされてるのは見るに耐えねえよ。レインボーカデンザでファンが録音したライブ音源について調べてる。サムライノとか知らないか。侍、侍、ああ、あの薄気味悪い顔がロゴのだろ。俺でも知ってるぞ。そいつらのシャツを着て仲間と一緒に大騒ぎする男がたまにこの店に来るんだ。そいつにはどこに行けば会える？20年代に生きてるみたいな偏屈だぜ。そうだな、この店の近くにある市場でよく見かけるな。何か売ってるのか？多分君が探してるようなもんもそこにあるんじゃないか。ラーメン買いたい。その店じゃ古臭いインディーバンドの埃まみれのテープばっかり売ってる。誰も聞いたことないようなアーティストのやつばっかりさ。ビンゴ、ありがとな。あら、腹ごしらえをしたい。いらっしゃい、何がいい？ラーメン売ってください。え、ナイフ売ってる。なんで？ラーメンは？おい、ラーメン。ラーメンしかも袋のまま？なんで？いい品揃えをしてるって聞いたんだ。いいの定義によるな。あるのはカルティジアンデュアリスト、ユーロダインのが何枚か、それにテインテッドオーバーロード。侍はあるか？おいおい、聞くまでもないだろ。ネバーフェイダーウェイ、ダンシングウィズマイアックス、チッピンに何でもあるぞ。全曲な。ジョニー・シルバーハンドはまさにロックの救世主だった。ただでレコードを配りたいとこだが、こっちも商売だからな。ヴィンテージ品を探してる。例えば侍の初回ライブ音源とか。何なの？初回ライブだ。あんたまさか本気で言ってんじゃないだろうな。それがどれだけ価値のあるものか分かってるのか。音源の話をどこで聞いたのか知らないが、忘れるんだな。そこら辺のやつになんか絶対に渡さない。レインボーカデンザがまだあった頃、よくあの店に行ったんだ。当時のライブ音源があればいい思い出になるんだが。バカな話はよせ。侍の初ライブを覚えてるような年じゃないだろ。お前さんはまだ生まれてもなかったはずだ。外見で判断しない方がいい。この顔はインプラントかもしれないだろ。確かにな。いいだろ、なら証明してみろ。侍の3回目のライブはどう終わった？ジョニー、なんて答えたらいいのか教えろよ。これはどうだ？うるせえ B、 助手扱いすんな。どうして？早く答えろ。おいジョニー、なんで手を貸してくれないんだ？面白いからさ、退屈だしな。誰がホイホイ協力してやるか。なんとか言ったらどうなんだ？3度目のライブはカデンザでやったんだが、ちょっとした火事になってな。酔っ払いがそれをビールで消そうとして、デニーのアフロが焦げちまって、しばらくカツラをかぶる羽目になった。テックの髪は嫌なんだとよ。確かそうだ、火事があった。ビールで消そうとした奴らのこと覚えてるか？そうそう、あれ実はジョニーのタバコの火の不始末で起きた火事らしいぜ。ざけんな、あれは絶対ケリーのだ。クソ、問題が起きれば何でも俺のせいかよ。あんたがあの場にいたなんてまだ信じられないが、どうやら生粋のファンなのは間違いないみたいだな。とにかく違いのわかる若いもんには出血大サービスだ。テーブルの下にあるものを見てみな。ほら、遠慮するな。
おぉ。ツアー T シャツ。高すぎだろ。おい、ふざけんな。ツアー T シャツ高すぎだろ。これが欲しかったんだ。持ってけ。シルバーハンドの言葉を広めてくれよ。ここには死を。ロックだね。本当にコープ破壊したんだな。そして時は最良の死なんて言うよな。前は俺もそう思ってたんだ。でもこいつを見ろよ。この年でまだ2020年に生きてる。お前の大ファンだろ。あえて嬉しくないのか。吹っ飛ばしたはずのアラサカタワーが変わらずそびえ立ってる。それと一緒だ。延々と過去にとらわれてちゃ何の意味もねえんだ。自分たちで、自分たちの手で世界を変えねえと。60年も経ってるんだ。何かしら変わってるはずだろう。変わったのは表面的なことだけだ。新しい接続プラグだの、わけわかんねえフルーツ味のクソ甘いシロップだの、荒坂の連中も側が違うだけで中身は昔と全く変わらねえ。そんなことはない。俺たちにはそれが見えないだけで変化は常に起こってる。ああ、お前の言う通り人間は変わっちまったさ。機械が混ざった肉の塊にな。マジでね。お、ジュークレド。え、めちゃくちゃ簡単じゃん。ジュークレド、マジ。あ、すごい簡単じゃん。なんか銃ももらったぜ、いきなり一発で。そんな簡単に上がる。今一発上がったわけではないのか。9から10に上がったのか。20クレドにしなきゃいけないの。きつすぎだろ。とりあえずメインクエストやるか。じゃあメインクエストでも上がるんだったらメインクエストやっちまったわ。良さそうだな。で、このライブ音源は高く売れるの。売ればそれなりに金になる。1円だけど全くならないじゃん。ちょこら、降りろ。勘違いよ、私たち追ってじゃない。Turns out our friends in trouble might have a unique collection method. Missed many payments? You might just find yourself a victim of a debt recovery team.もうやっぱいい車は走りが違うな。いい車よう走る。すいませんお邪魔します。なんで？まさか指名手配されてるから。そんなことある。快楽殺人者とか。ほら見せ物じゃねえぞ。散ったマジか。これ指名手配だと入れないんだ。
この先にあるのは天にも昇る快感か、それとも天国そのものか、どっちだろうな。説明してくれよ。ブレインダンス女は何か隠してる。ここまでにタイガークローズを2人見た。この建物はきっと奴らの島だ。ジュディが嘘をついてると。いわゆる直感ってやつだよ。わかるだろ。なんだ、要は口から出まかせってことか。なんかいいな、こういう。そうは言わないが、マンションの中に集合住宅か、これ。ラテックスじゃない。マンションの中に飲み屋とかある、なんかいいなこれ。何やってんの。ちょっと今スペースキー押したら乗ることで死んだ。何こいつ、なんで意味わからん。なんかいいなこれ、雰囲気いいな。何食べてんの？美味しそう。ようこそ。あなたの心の奥の望みを叶えます。ではターミナルにジャックインを。よし、やろうか。セキュリティ低いな、絶対やばいよ。ライブセッションのため予想外の展開となることもありますが、原則中断なさらないでください。素晴らしい体験を逃してしまうかもしれません。ですが、もしどうしても中断されたい場合はセーフワードをおっしゃってください。ワードは何になさいますか？侍。よし、保存と。それでは少々お待ちください。お客様のプロフィールをスキャン中です。すぐに最適なドールが表示されます。なんかロールのマッチング画面みたいな、ローディング画面みたいな。マッチは2件。なるほど。それって普通なのか？お客様はなかなか珍しいユニークなご趣味のようで。ですがご安心ください、当店なら大丈夫です。ではエンジェルとスカイ、どちらになされますか？そういうことやね。従業員のエブリン・パーカーを探してる。少しお待ちを。エブリンはご指名になれません。大事な用がある、彼女に会わせろ。当店のシステムがお客様にスリルを提供する最適なドールをお選びしますよ。ドールの髪と目の色はお好みに合わせてリアルタイムに変更可能です。ただ彼女と話がしたいだけだ。どうぞご安心ください。ドールはどのような話題にも必ず対応します。ドール、人間じゃない、アンドロイド的な。あまりにも退屈だったんでな。感情あんのかな。もういいだろう、メニューもウェイトレスもすっ飛ばしてシェフに直接オーダーしに行こうぜ。ではエンジェルとスカイ、どちらになされますか？エンジェルが良さそうだ。
エンジェルで。とても素晴らしい選択です。ではお支払いを。それで雲の上に行く準備は完了です。これで。安いじゃないか。支払いを確認しました。それでは心ゆくまでごゆっくりおくつろぎください。世界観を知りたいんだよね。エンジェルは6番ブースにいます。エンジェルと一発やりたいとかそういうのじゃなくて。行っていいか。クラウドでは武器の持ち込みは固くお断りしております。世界観を知りたいんだよね。危険物はすべてこちらでお預けください。なんだよ、たった2人かよ。モテないやつだな。黙ってろ、ジョニー。かなりの変態ってことらしいな。あ、ヴィンセントだね。僕はエンジェル、君の天使だ。エンジェルって男かよ。そうか、じゃあ始めてくれ。君は死にかけてるなあ。前にここで働いてたエブリン・パーカーを探してる。居場所を知らないか。もっと俯瞰視点で物事を見るんだ。エブリンみたいなさまつなことは忘れて。調子に乗るなよ。いいから質問に答えろ。でもそんなことを聞いて何になる。こぼれた水は元には戻らないってのに。こぼれた水は戻らないって何か知ってるのか。君の身に起きたことさ。君がうちに秘め、決して誰にも明かさないこと。知った風だな。もったいぶる必要はない。俺は一度死んだ挙句、今また死にかけてて、助かる方法もわからない。どうだ、これで満足か。君は何かを残したいと願った。自分の一部をね。それが全ての始まり。忘れられることを拒んだ。ああ、頂上に登り詰めて伝説になった。何を話してんだこいつ。だがもう実現できそうにない。それでもどうせ死ぬならせめて歴史に名を刻みたい。ほんの脇役でいいんだ。その後は君は死をどう捉えてる。消滅した後は完全な無が待っていると。横になる。そう、侍、そう、死んで俺が失った人たちになるんだ。今も心の中で生き続けてる。俺もそうなるんだ。それか自分の体の中に響く脇役の声となるか。うん。この世を離れたとしても君は世界に影響を与え続ける。死が全ての終わりではないと考えているなら。え、これロボットなの？俺は多分無に帰るのが怖いんだ。まあそのぐらいのことはできるだろうけど。だからそんな想像を巡らせて、この世界観だ。気をそらそうとしてる。もしあの光景が現実になるとしたら。君は繊細だ。まあ、人間でも弱いわけじゃない。感情を抑えようとすれば。さすがにロボットなんてじゃあまだいないのか。君は溺れてしまう。話はこれで終わりか。これから君がすべきことを伝えるね。ああ、どうぞ。君は決して引き下がらない人間だ。そのままでいい。一歩たりとも引くな。この町では人は買い物に出ただけで命を失う。だが君はそんなことにひるまず危険の中に飛び込んでいく。ずっとそうしてきた。売れる。おい、キモいぞ。俺の周りで、いや、俺抜きで、おい、キモいぞ。進んでいく。もう追いつけない。それはちょっとした思い込みさ。僕たちの道は絡まりながら、
そういう店だったのこれ。そのつもりなかったんです。変化し続けていく。そのつもりはなかったんです。君に起きていることは世界をも変えるかもしれない。B、決して振り返るな。どういう店なのこれ。殺す必要があるなら殺せ。世界を焼き尽くす必要があるなら。どういう店なのこれ。お、セーフワード、ありがとう。礼を言っとこう。そのありがとう。もう少しここにいさせてくれ。誰だってそう言う。でも先に進まなきゃ。侍。なんだ、何が起きた。セッションを中断させたのか。俺が何かしたのか。満足できなかったとか。エブリン・パーカーのこと何か知ってるか。ちょっと待ってくれ。そういうのはダメなんだ。ドールハウスのことには答えられない。まずいことになる。頼むからもう行ってくれ。必要な情報なんだ。いくら欲しい。金ならくれてやる。彼女はここにはいないし、親しくもなかった。それしか言えない。額は弾む。よく思い出してくれ。客からは何も受け取れないようになってる。シフトリーダーが全部確認するから。どうやったって。エブリンのことを教えろ。でないとあんたに金を要求されたって騒ぐぞ。客と揉め事があった。詳しくは知らない。ここじゃその手の話を詮索したりしないんだ。トムなら知ってるかもな。エブリンと親しかった。やつに聞けよ。もういいだろう。かわいそう。そのトムっていうのはエブリンの友達だ。かわいそうだ。いつも一緒にいた。どこに行けば会える。ここのドールなんだ。ビップエリアの2番ブースにいる。助かる。もう二度と指名しないでくれよ。これがリアルだったらな。むしゃぶりつきたい。入れないってどういうことだ。毎週通ってやってんだぞ。ビップエリアに入る権限がございません。いや、あるね。いいえ、ございません。なんなら支配人を呼びましょうか。俺あんたと話してるんだ。この俺が誰か分かってんのか。こじ開ける。この丸ほら、パワーパワーじゃ。ほら、どうしまーし。死ね。あぶね、武器持ってないけど。拳鍛えててよかった。望みだ。やめろ。落ち着け。危害は加えない。少し話がしたいだけだ。エブリンはどこだ。彼女に緊急の用事がある。何かされて怒ってるとか。違う。
居場所を知ってるのか。ここにはいない。何度も連絡したけど返事がないんだ。新しいフェイスプレートを作るって聞いてる。確か大阪のクリニックで。大阪？大阪だ。あ、町を離れるってエブリンから直接聞いたのか。あちげ、仕事に来ないし連絡も一切。あちげ、やばい、相撲レスラーだこいつ。待て、ほら、あちげ、ほら、話の続きを。ウッドマンってのは誰だ。ミスターフォレストのことさ、みんなウッドマンって呼んでるけど、なぜかは知らない。呼び方はどうでもいい。何者なんだ。俺たちの世話係だ。新人を見つけたり、トラブルに対処したり。あ、まったく、そのウッドマンとやらが答えを持っているといいがな。ただい回しにしやがって。使えねえドールどもが。まずは脳みそをアップグレードすりゃいいんだ。やろ。これじゃ。お前ら感情見せろ。さすがに武器使うか。やだな、バースト武器。マジで割ととんでもないことしてるよな。なぜ俺はこいつらを殺しているんだ。何者だ。目的を言え。おい、落ち着けって。人を探してるんだ。なんで撃たれてるんだ俺は。ここまで殺戮を繰り広げておいて、なかなか面白いことを言うじゃないか。撃ってきたら向こうだからな。荒っぽいことになったのは認める。だが協力してくれればもう誰も殺さない。テロリストとは交渉しない。出てこいよ。遊ぼうね。待って、殺しちゃダメだ。殴ろう、拳で行こう。しくじりっぷりだな。黙ってろよ。さて、死人に口なしだ。で、待てよ。じゃあ俺はどうなる。まあいい、まずは奴のコンピューターを探ってみろ。死んじゃった。これ、それなかったんだ。あの女をリパーに売ったのか。ジップが壊れたから、それを直すためかもしれない。売春街で商売してるフィンガーズという名のリパーか。ジョイトイにはうってつけの野郎だな。ライライパー、あ
誰さっきから喋ってる女。敵か？あの子を置いてってる。他のを持ってっただけじゃないか？だが私物が全部入ってる。急いで出てったんだ。金ねえかな、金。なんで？ちょっと待って。復活してるんだよ。誰？新たな救援が来てる。一対一じゃないと拳勝てねえ。あの子を置いてくる。他のを持ってっただけじゃないか。だが私物が全部入ってる。急いで。何この銃。何こいつ。アトレハンド何か。何こいつ。武器かゴミなだけ。こいつは強いのか。避けられてる。銃弾。この銃は死ぬほど使いづらいな。めっちゃ使いにくい。やっぱ3点マークだってクソだわ。初段以外判定消えてないか。クリア終わった。武器をお返しします。こっちには向けないでくださいよ。殺戮してたろ。レベル上がってた。解決、いい政治家になれる。エブリンはフィンガーズのところにいると思うか。 B、 俺にそんな先見の明があるとしたら死人の頭の中で幽霊なんかやってねえよ。機嫌を取ってる暇はない。
それはそうだが、お前だって爆弾を落とせば何でも解決できると思ってるんだろう。やりすぎなんだよ。他にも方法はあったろう。いずれにせよクローズはこの件を根に持つぞ。亡霊め、殺戮以外の道があるのかい。俺もできれば殺したくない。そんな様子じゃヘルマンを探せるとは思えんぞ。あれと話し合いかけてる。マジ今のは何だ。あくそ、やばいぜ。何一つ進まねえ。外し方が分かる前に体が参っちまう。俺に死んでほしかったんだろ。だから考えが変わったと言ったろ。今は生きてほしいと思ってる。前にも聞いたが、何が望みなんだ。釈放カードでやっと外に出れたんだ。チャンスは無駄にできねえ。いいか、半世紀にわたる荒坂との因縁にやっと決着をつけられる時が来たんだよ。それにはお前の助けがいる。テロに加担するなんて生まれて初めてだ。俺に任せろ。光栄だよ。どこに行き誰を頼ればお前が助かるか全部分かってる。よく言うね。切符を取り除いて荒坂も倒せるんだ。ウィンウィンだろ。必要なのはソウルキラー。そのためにまず神輿を目指す。神輿って一体何なんだ。基本から教えてやろう。荒坂はネットに接続してる人間をソウルキラーと呼ばれる AI で捉え、脳を焼き、そいつの精神、すなわち魂を保存できる。なるほどね。ここまではいいか。それをされたってことやな。ああ、お前の記憶を見た。散々だったな。どうして記憶を共有してるのか気になるが、ひとまず後回しだ。ともかくソウルキラーに焼かれた奴は例外なく死ぬ。だがそいつの意識は先に記憶痕跡としてコピーされるんだ。お前もそれでコンストラクトになった。そうだ。神輿はソウルキラーの本拠地であり、犠牲者の記憶痕跡もここに保管される。その神輿がチップの問題とどう関係あるんだ。お前は頭の切れるタイプじゃないらしいな。50年前、人の精神に対する人為的操作が行える場所は地球上に神輿しかなかった。それは今も変わってない。全ての道が神輿に通じてるんだ。俺とお前の問題両方がそこで蹴りをつけられる。今度は荒坂に何を仕掛けるつもりだ。核弾頭をもう一つ隠し持ってるとか。オルト・カニンガムってやつが切り札になる。聞いたことない名前だな。だろうな。だがおのずと知ることになるだろうぜ。とにかく時間はない。何としても神輿にたどり着くんだ。とんでもないやつでも集めて人間兵器でも作ろうとしてんのかな。
そうか、しかし殺さずの道もあんのか。なんかやけにみんな短期だからめちゃくちゃ撃ってくるんだよな。殺しちまってるけど、まあでも撃ってくるんだったら殺しよくないか。俺も殺さなくていいやつは殺さないようにしてる。撃ってくるやつは全員敵だわ。お、ファストトラベルできるようになってんじゃん。正直嫌いじゃない雰囲気だ。痛いな。そこの可愛い子ちゃん、こういうのが私と遊ぼうよ。少なくともここは分かりやすいだろう。ただでチップ入れてくれたの？嘘でしょ。ほんとベーシックなやつだけどちゃんと動く。お金は一切要求されなかったの？インストールもタダ？言ったでしょ？全部すぐじゃあダメだ。おっと、それ以上近づく。話し合いましょう。何の用？殺したかはありません。やめろ。いいか、こっちは大事な用事で来てるんだ。黙ってさっさと通せよ。どうせ誰かに怒られるわけでもないんだろう。そう、マジになんなって。やめろ。ちょっとふざけただけだろ。まあいい、どうしてやれスラッチ。いやいやいや、俺はここに住むね。で、消さないで。電気手を離しな。雨が降ったらずっと地下室に閉じ込められる。本日のメンバーが揃ってここに押しかければね。うんち？あ、違うわ。まあいい、どこにでも勝手に行きやがれ。だがこんなとこまで来てよっぽどエブリンと話したいのね。パテがないからな。おい、並んでるのが見えないのか。割り込みしないでよ。おとなしく座って順番を待ちな。ジュディ、ここで何してる？あなたと同じエブリンを探しに来た。どうしてここが分かったんだ？クラウドに友達がいるのよ。あそこじゃ噂は一瞬で広まるから。どういうことだ？あなたが入手した情報を聞いて駆けつけたの。モックスがフィンガーズをマークしてるってことはないけど、どうして？ここに来たジョイトイは具合を悪くして帰るって聞いた。まあ何もかもお望み通りとはいかないからね。このリパー殴らない方がいい。これは永遠と待たされるね。リパーどこは殴らねえよ。さすがに俺を何だと思ってんだ。なんで俺が。マジで俺を何だと思ってんだ。いいからやってみなよ。他にいい案があるなら別だけど。フィンガーズはどこにいるんだ？今は手術の最中よ。ずいぶん経つからそろそろ終わるんじゃない？気長に待つことね。私前に何時間も待たされたんだから。診察の後お支払いさせてる時は特に長いよ。おお、パワー系できるよ。暴れられる。暴れたろ。悪いがのんびり待ってられないんだ。それはこっちも同じよ。文句があるのか。なんだったら人暴れして一生のんびりさせてやることもできるけどな。何よ、大げさね。分かったわよ。そんなに急いでるならさっさと行けば。ガチでやばいやつじゃん。よし、行こうか。ならず者だよ、ならず者。力で全てを解決する。大丈夫、目はそのうち慣れてくれる。行くよ。はいはい、今日はどうしたね？エブリン・パーカーという女を探してるんだが、居場所を知らないか？このクリニックにいたことは分かってる。ああ、なるほど、そういうことか。彼女はどこだ？知っていると決めつけないでくれよ。あんたらタイガークローズかい？金は払っただろ。モックスよ。モックスか。なぜ早く言わない。
で、何しにここへ？言っただろう。エブリン・パーカーって女の居場所を知りたい。ん？この歌。事務所で話そう。ここにはいろんな子がやってくる。アニメで流れてた。大勢な。だが俺は一人一人に心を込めて対応するよう心がけている。ね、患者に聞いてみればいい。今気づいた。俺はただのリパードクじゃない。人の気持ちが分かるつもりだ。この世の人間は誰もが褒められ認められたい。当たり前のように殴るってこういうことか。安心したいのさ。もちろん患者全員を覚えてるわけ。診療記録は殴らないよ。何かしら残ってるんじゃないか。うちで扱うテックが登録するようなもんじゃなくてな。青い紙に故障したチップ、高性能 BD 機器来たら覚えてるはずだろう。俺は助けようとしたんだ。だがご覧の通り、ここの設備は最新とは言えなくてな。要点を言え。要するに、あの女の居場所は全く知らんということだ。ふざけんな！彼女に何をした？この変態！おい君、この猛獣を黙らせるか寝かしつけるかしてくれ。こんなのがいたらまともに話もできない。そういうことか。殴るだってそういうことか。選択肢的なね。口が聞けないのか。ジュディ、少し落ち着けよ。俺に任せてくれ。エブリン・パーカーの居場所はさっさと開け。きっと今頃は裏ブレインダンスの撮影中だ。俺が知ってるのはそれだけだ。その場所はどこだ。君、なかなか肝が据わってんな。気に入ったよ。あの女を救うのは無理だと悟り、俺はフィクサーに連絡したんだ。すぐに男が二人現れ、女を連れてった。そいつらの行き先は？だから知らないんだよ。連中は何も言わなかった。俺もバカじゃないんだ。あの場で余計な詮索などするものか。ふざけないで。なんで患者の子たちがわざわざこんなとこに来て、あんたみたいなクズに好き勝手体をいじらせてるか分かってるの？他に選択肢がないからよ。本当はみんなあんたを軽蔑して惨めなやつだって思ってる。その二人組、行き先とか何をするとかそういう話はしてなかったのか？デスヘッドのことを話してたな。ガの一種だよ。それとバーチャだ。あの女に向いてると意味がわからん。知ってるのは本当にそれだけだ。つまりエブリンのことをマネキン人形みたいに売り飛ばしたのね。実際マネキンと変わらなかったからな。あ、外で風に当たってくる。どんだけ殴らせようとすんだよ。ジュディの言う通りだ。あんたみたいなのがこの町を腐らせてる。知りたいことは分かった。殴らなかったぞ。さっさと出てってくれ。これどうなるんだ。殴らなかったら、よし、殴らなかったぞ。これで何かもらえるのか。殴りたかったぞ。正直殴るっていう選択肢あったらぶん殴りたくなるわ。今はダメか、まだ。おーい、改造してくれ。ダメなんだ、今は。また今度ってこと？エブリンをクラウドに行かせるんじゃなかった。ちゃんと止めておけば。にしても、あの男とは気が合うのね。連絡先は交換した？親友にでもなれそうだった。今は取り乱してる場合じゃない。時間の無駄だ。エブリンがもう死んでるかもしれないのに、どうやったら冷静でいれるのよ。まだ決まったわけじゃない。だから探すんだ。こうやって時間を無駄にしてる場合じゃない。
例の違法 BD、 それが唯一の手がかりよね。デスヘッドに何らかの形で関係してるってことも分かってる。何もないよりマシだ。ずいぶん前向きなのね。私には行き止まりも同然に思えるけど。どこで撮影してるのか突き止めないと。きっと穴蔵みたいなところだ。外でロケをするとは考えにくい。ええ、静かで人目につかないところね。連中のばあちゃんの中に居所の手がかりになるようなものがあるかもな。そんなの残す馬鹿いるかな。他にいい考えあるか。あるよ。プレジャーズオブナイトシティってサイトだけど、ダークネットにミラーがあってね。あそこは何でもありよ。役立つ情報が見つかるかも。少し考えさせてくれ。ダークネットのサイトが一番見込みありそうだな。わかった。何か。あ？バンで待ってるから。オッケー、ちょっと改造してくるわ。あ？あ、これダメ。え？まだ無理なんだ。ぶん殴ってやりたかったけどな。ネットサーフィンすればいいのか。ネットで調べるのか。そんな調べて出てくるか。探すって言われてもな。常用はだよ。常用はもっと気をつけるべきだったんだ。してたって。でも鍛えないわけにはいかないでしょ。常用だからわかんねえよ。見た目が大事なの。だらしない三段バロしてちゃう。編集物を探してる。うちはそっち専門さ。どんなのが欲しい。ほらニューロンを引っかき回してぶちのめしてくれるやつがいい。お安い御用だ。素手のボクシング、銃撃戦、秘密工作員の尋問に手足切断。いや
そういうのよりもっとこうフェチ系か。そうじゃない、ほら分かるだろ。分かんねえな、人の心が読めりゃこんな商売やってねえ。一度味わってみたいんだ、その殺す気分を。ちゃんと言えるじゃねえか。企業戦争の時のクラシックのやつもあるし、あた、また今度にするよ。待ってるぜ。あんたはどうだ、そこで私服警官みたいに突っ立ってるだけかい。 BD を探してる、特別なやつを。特別？お前警官か。最高に過激なのを探してる、デスヘッドの BD だ。へえ、お客さんなかなかのマニアだな。だがデスヘッドは高くつくぞ。おすすめの商品はあるか。え？買うか。何これ？使えるのかな？この BD とかって使えるのかな？ご利用いただきどうも。使えないんです、さすがに。いや、ネミ。ちょっと近所にサブクエストねえかな。クレドもうちょっと上がるもん。クレドもうちょっと、これ報酬もらえるか、終わらしたら。ちょっとハイジャンプと二段ジャンプ乗って使いたい、改造したい、人間やめたい。今準備するからヘッドセットを装着して、編集しながら同時に見てもらう、オンザフライ方式よ。いつでもいいぞ。目に入るものを言って、私が見逃してることが気づくかもしれない。これなんだっけ。 B 編集モードを使えるよ、好きなだけ調べて。スカベンジャーか、このファッションセンスは間違いない。スカベンジャーの女が人を切り刻むだけじゃなく裏 BD の記録までしてるとはな。届いたばっかりか。怖っ、裏 BD。作業着にエレクトリックコープのロゴがある。でっか、田中アンドロジャーズのロゴが入ったただの箱、関係なさそうだな。主人公こんなやる気のねえ子だっけ。安物の人工コーヒー冷め切ってるな。人工コーヒーって何？バックアスライスか。あのコーヒーを見る限り1日くらいは放置されてたはずだ。だがピザは新しかった。つまりバックアスライスをいつも食べてるやつがいる。でも味目当てであそこの店を選ぶわけがない。発泡スチロールみたいなピザだ。
遠かったら絶対わざわざ買いに行かない。よし、近くにバックアスライスのあるエレクトリックコープの発電所を探してみよう。有能。確かチャーターヒルにドンピシャの施設があったような。ちゃんとは覚えてないけど、行ってみる価値はあるかも。一応最後に見てみよう。どこに需要があるの？拷問されるっていうビーを。どこに需要があるの？気の毒に。どこに需要があるんだこれ。やられる体験したいよな。ないだろ。チャーターヒルにある旧エレクトリックコープ発電所、今はその線にかけよう。これ以外の手がかりはなさそう。皆さんこんにちは。今日もこうしてられない。急ごう。ええ、一緒に乗ってく。上がった。ちょ、現地で。現地で会おう。いろいろと準備しておきたい。ちょっと。わかった。でも急いでね。おう。金ねえんだよな。でもパーツ代いくらするんだろう。全くお金ないよ俺。どうやって金貯めるんだこのゲーム。歌舞伎マーケットか。自販機転売。ジャンク品。あ、ジャンク品売ってねえ。狂ったやつらを殺したら。何を扱ってるんだ。3万。なあ、もっと安かった気がするけどな、他の店だと。こいつがぼったくってる？この店は長いのか？2年ちょいかな。最初は楽じゃなかったが、今じゃちゃんとしたコネもできた。ビジネスの最新。まあな。名前を。ああ、いや、うわ、なんだこれ。
種売るかもの。これとか売っちゃっていいんじゃないの？これ売っていい？この辺いいよな、とりあえず売って。うわ、でも全然金にならん。ジャンク品、ジャンク品売るか。3円、3円、3円、6円、6円、3円、3円、3円、6円、3円、9円。何の金にもならん。何の金にもならん。サンデビッサン欲しいよ。おい、3万円貯めなかんの？どうやって貯めるんだよ、3万円なんてよ。ちょっと、あ、サイバーサイコ。とりあえず各地にいるサイバーサイコでも殺して稼ぐか。いっぱいいるじゃん、サイバーサイコ。サイバーサイコ殺そう。狂人狩りや、狂人狩り。狂人倒して稼ぐんや。ゆうさん、この町の治安を乱すサイバーサイコ、俺は許さない。こいつら一人3000円ぐらいくれるから一番おいしいと思う。装備品も最新のものももらえるし。平気か。リリス、先祖たちの目から第10の縁を拡散。何だってんだ。V、嫌な予感がする。極めて重体。こいつ締めてないはんよ。なんだ？ノイズが。おい、フィー。
お客さん。サンデビスさん、マーク1。もう使ってるわ、いいな、サンデビスさん。いや、サンデビスさんつけてるやつらみんな最高になっちゃってんだな。え、怖っ。止まってんだ。やってこい。おら、なんで見せたんだよ。儀式参加者のチップをクラックする。なんだ今拾った。何すんだこれ。ミッションによって若干違うからな、やることが。拾ったアイテムとかもよく見ておかないと分かんなくなっちゃう。何やればいいか分かんなくなっちゃう。あれ？やばい、これ達成しないと振り込み来ないんだよな。今拾ったのはこれなんだけど、俺やったよな今。
あれ？壊れた。壊れたゲーム。やったよな、俺今。やったじゃん、クラック。あ、もう完了したのか。メッセージ送っていいのか。完了したのか。終わったん。女性はサイバーサイコシスにかかる可能性が低いと言われてる。へえ、そうなん。じゃあ改造しやすいじゃん。1800円、たったの。死ねや。出せ。たったの。全然金にならない。あかんわこれ。3万円もどうやったら貯まるんだ。3万円貯めなきゃなんねえのによ。あ、こいつおまわりさん殺したな。こらこらこら。とりあえず今日は寝るか。また明日やろう。ちょ、マジ眠いわ。あー、通知 PC できるようになってよかった。寝るわ。眠い。また明日起きてやる。